本日はですね、ちょっとお昼から、川津に行きたいと思います。平日のお昼ですけど、にぎわっています。サイズのグレア寒グレになるんで美味しいですよ。これめっちゃ声通し。これがですね、ぴった
たし30ありました。尺グレですね。やったー。なんか浮きが入ったかなと思ったんで上げてみると、入った入った。うわサイズが、33センチですね。今時刻的には満潮後ですね。満潮後にヒットしました。いや、いい引きでしたね。なんとかゲットです。